부르신 나의 영원한 소망 예수님의 형상을 담는 것. 주님, 우리 인격이 예수님 닮아가기를 원합니다. 주님, 그리고 우리가 주님을 향하여 달려가기를 원합니다. 세상을 위로하고 주 위에 사는 것 덮이소서. 주 거룩한 품에 품으소서. 이곳이나 속한 곳 오 예수 이끄소서. 주 얼굴 보기 위해 은밀한 곳으로 내가 나아갑니다. 덮으소서. 주 거룩한 품에 품으소서. 이곳이나 속한 곳 오 예수 이끄소서. 주 얼굴 보기 위해 은밀한 곳으로 내가 나아갑니다. 나의 부르심 나의 영원한 소망 예수님의 형상을 담는 것. 나의 목적 나의 높은 부르심 세상을 위로하고 주 위에 사는 것. 아멘. 우리 마태복음 10장 マタイの 1절 福音書10の1を一緒に見たいと思います。 같이 읽게. 마태복음 10장 1절입니다. 네, 같이 읽을게요. マタイの福音書10の1です。イエスは十二弟子を呼び止めせて、汚れた霊どもを制する権威をお与えになった霊どもを満たし、あらゆる病気、あらゆる患いを治すためであった。アメン。主が私たちをこのように呼んでくださいました。そして私たちを十二弟子のように人格と使命を作り上げていかれて、主の仕事をなす、そのようなものとして私たちを呼んでくださっているということを信じます。それを握るときに私たちもお祈りすることができると思います。私たち、神様が呼んでくださったと。神様が今日私たちを呼んでくださったと。主が私たちの父親であるということ、それを唇で告白してお祈りしたいと思います。一緒に、賛美していきたいと思います。そして、皆さんにくださった使命と、そして神様を考えたときに心が喜んだ、そのような、その瞬間を思い出して賛美したらいいなと思います。나의 부르심 그러나 다른 어떤 것보다 주님, 예수님이 우리의 소망이십니다. 예수님, 당신이 우리의 소망입니다. 예수님이 우리의 목적입니다. 그분이 우리의 부르심 그 자체입니다. 세상을 위로하고 주 위에 사는 것 나의 부르심 나의 영원한 소망 예수님의 형상을 담는 것. 나의 목적 나의 높은 부르심 세상을 위로하고 주 위에 사는 것. 주 거룩한 품에 품으소서.
주소서 주 얼굴 보기 위해 은밀한 곳으로 내가 나갑니다. 덮으소서 주 거룩한 품에 주님 우리를 덮으시고 주님 이곳에 임재하셔서 우리가 주님의 얼굴 보는 시간 되게 하여 주십시오. 주님 우리를 만나와 주십시오. 우리를 찾아와 주십시오. 우리를 다스려 주십시오. 주님만 구합니다. 주님만 구합니다. 주님만 구합니다. 주님 우리를 덮으시고 주님의 영광을 보이시고 아버지 주저앉은 자리에서 낙심한 자리에서 아버지 세상 일에 빼앗긴 자리에서 아버지 충성으로 이제는 돌아서게 하여 주십시오. 주님 지금입니다. 주님 지금입니다. 주님 곳으로 내가 나갑니다. 나의 부르심 나의 영원한 소망 예수님의 형상을 담는 것 나의 목적 나의 높은 부르심 세상을 위로하고 주 위에 사는 것 아멘. 여러분 높은 부르심이 있습니다. 皆さんには、はい、飯があります。皆さんを呼んでくださった飯の目的があります。ちょっと勉強をすごい頑張っている、塾とかだと、勉強をやるのが大変だっていう子供たちに、もっとすごく勉強させるところにいっぱいあるよとか、例えば、あと、学校の子供たちが10キロ大変ですって言ったら、マラソンじゃあ15キロ走ったら10キロは簡単になるからっていう話をしたそうです。だから私たちにこのように高い飯があるということを覚えるとき、私たちの人生で少し目を開いて見ることができるんじゃないかなと思います。そしてもう一個目言葉を読みたいと思います。マタイの福音書9章35から36を一緒に読みたいと思います。子供たちも一緒に大きい声で読みたいと思います。それからイエスはすべての町を見た村を巡って、街道で教え、御国の福音を述べ伝え、あらゆる病気、あらゆる患いを治された。また、群衆を見て、羊飼いのないように割り果てて倒れている彼らをかわいそうに思われた。私たちをどうして呼ばれたでしょうか。私たちを見て最初は主が弱り果てて倒れている彼らをかわいそうに思われて呼んでくださったんじゃないかなと思います。だから本当に主についていきますというそのような願いは熱かったけれども、そのように生きることができると思っていたけれども、時間が過ぎれば過ぎるほど気づくのは、私は本当に病気で弱っててかわいそうな、そのような暗闇の中にいることしかできない、そのようなものなんだなということを主の前に行けば行くほど、まずそれを悟る時間があるような気がします。だから私が本当に罪で目が暗くて耳が閉ざされていて主が働かれていることを見ることができない場所にいるんだな、それを感じると思います。だから主が許してはくださったけれども、まるで私のせいでついていけないかのように思えるそのような瞬間がたくさんあります。そのような私を持って主に出ていく1週間を私も過ごしたと思います。カンルンに歩みの中で本当に多くのことが起こっています。特に今日この話をシェアしたかったのは不動産の話です。どこに借りないといけないかとか、どこに行ったらいいかとか、それで1年間ぐらいずっと不動産に行っ
て、いろんなところを見てきました。ここがいいかな、そこがいいかなと、いろいろ見てきました。そして神様が、信仰で始めてくださった歩みに、まずはさ、その一緒で導いてくださった歩みについていって、だんだんその場所を定めていくという過程もありました。だからその中で喜んで、じゃあ、決めて、これから行けばいいかなと思って、そして本当にその中でいろんな不動産を見てきたんだけど、その中で本当に、びっくりしたのは、どこの不動産にいても同じような経験をしたんですけれども、それが何だったかというと、ここいいと思うと思った時に私たちが関心を示して、ここを契約したいですみたいに言ったら、その瞬間、みんな同じような反応を示したんだけれども、それが何かというと、なんか最初の言った値段は、もったいないからもうちょっと上げたいと。そのように相手が言いました。だから最初は、この人だけそうなのかなと思ってたんだけど、どこの人も、3回も4回も同じような経験をして、だから関心を示したら、みんな同じように値段を上げようとするそのことを見て驚きました。そして理解したのは、私のものがもったいない。関心を持ってるというのを見たときに、私のものもっといいものだったんだな。じゃあ、もったいない。このお金で使うのを、売っちゃうのもったいない。だからもっとなるべくもっと得てから売ろうみたいな。だから、そういうことを見て驚きました。だから最初は、本当に変な人たちがいっぱいいるなとか、官類のがこういうケチなのかなとか、そういう排他的な、その文化なのかなとか、そのことを思ったりしてイライラしたりもしたんだけれども、今週思いながら、言葉で、あなた方がもうただ受けたんだから、ただ言いなさいという御言葉が、マタイの福音書の QT の中にも出てくるんだけれども、その御言葉を見たとき、もう一度自分のこととして考えるようになりました。今日、私がここにいるまで、主に受けたものじゃないというものは何もないのに、全部くださったのに。だから、主がそれを私のために使わないか、あなたの人生、本当に主のために使わないか、私があなたを暗闇から救い出したのに、じゃあ本当にこれからは光の中で私と生きるかと、ここに行かないかと、私と一緒にもっと高い飯に向かっていかないかと、主が尋ねてくださる瞬間、後ずさりをする私がいるということを見ました。それがまるで、その自分がタダで受けたということを、タダで受けたかじゃないように、自分が持っているものもったいなくて計算して、主がそれを取っちゃうんじゃないかと思って、いろいろ考えて計算している自分の姿があるということを見ました。だから、不動産のことを見ながらも、あの人たちが問題なんじゃなくて、私もそうなんだなと、逆に主も見せてくださった時間だと思います。あなたが全部タダでもらいましたと告白はしているけれども、あなたの人生を主に捧げるということをもったいなく思っているんじゃないか。その小さい難しさを経験することを嫌がっているんじゃないか。そして私のために生きると言いながらも、人の中での小さい葛藤もやりたくないと思っているんじゃないか。だからあなたが命を受けて伝えますと言ったけれども、誰かのために少しでも自分を与えるということを惜しんではいないか。じゃあそのように尋ねておられるように思いました。だからその時に、本当に私が貧しいものだ。信仰がなくて貧しいと、そのように思いました。だから主に求めたいなと思いました。主よ、この私の汚い心と、主が高くてくださったと言われたにもかかわらず計算することしかできない自分と、そして主が働いてくださったにもかかわらず見ることができず、その人間の目的な目でしか見れない私を憐れんでください。私が信仰がないゆえに本当に貧しいです。主がくださったものを本当に全部捨ててしまって貧しいような場所にいます。主よ、私が乾いています。主よ、本当に私が上乾いています。もう一度主が満たしてください。聖霊様でもう一度満たしてください。そのようなことを思って祈りました。皆さんはどのような場所にいるかどうかわからないけれども、本当にこの時間、このように一緒に求めたいと思います。どんな姿だとしても、主は今日私たちに語ってくださっています。
街を回りながら、福音を伝え、教えられ、すべての病気や弱いところを癒された、治されたと言われます。主よ、ならば、今日、私たちのこの生きている場所を歩き回れて、私たちの罪で痛くなっている心を癒してください。天の父なる神様を信じることができず、自分で人生を計画して、計算して、そのように後ずさりしている私たちを憐れんでくださり、主が完全に私たちを治めてくださって自由にしてください。新しい御業を出してください。主よ、私が主に乾いています。主の油注ぎを与えてください。そのような心で一緒に賛美したいと思います。마음이 상한 자를 고치시는 주님, 하늘의 아버지 날 주관하소서. 주의 길로 인도하사 자유케 하소서. 새 일을 행하사 붙게 하소서. 의에 줄이고 목이 마르니 성령의 길을 부으소서. 의에 줄이고 목이 마르니 내 잔을 채워 주소서. 마음이 상한 자를 고치시는 주님, 주님이 고치십니다. 나는 고칠 수 없으나 나의 아버지 되신 주님이 고치시고 새롭게 하실 것입니다. 주님, 내 길이 아니라 주님의 길을 따라가기를 원합니다. 그러기 위해 오늘 내가 죽게 하여 주십시오. 붙게 하소서. 의에 줄이고 목이 마르니 성령의 길을 부으소서. 의에 줄이고 목이 마르니 내 잔을 채워 주소서. 의에 줄이고 목이 마르니 성령의 길을 부으소서. 의에 줄이고 목이 마르니 내 잔을 채워 주소서. 이제는 성령으로 채우사 주 보게 하소서. 주의 임재 속에 은혜 알게 하소서. 주 뜻대로 살아가리 세상 끝날까지. 나를 믿으시고 새날 열어주소서. 성령으로 채우사 주 보게 하소서. 주의 임재 속에 은혜 알게 하소서. 주 뜻대로 살아가리 세상 끝날까지. 나를 믿으시고 새날 열어주소서. 의에 줄이고 목이 마르니 성령의 길을 부소서. 의에 줄이고 목이 마르니 내 잔을 채워 주소서.
목이 마르니 내 잔을 채워 주소서. 우리 두 손을 들고 주님께 간구하면 좋겠어요. 주님 では、정말 主の前に求めたいと思います。主よ、私たちが乾いています。 정말 主よ、私たちが本当に、 주님 우리 영혼이 너무 主よ、私たちの霊が貧しいです。 주님의 일하심을 主の働きを見ることができず、主が良いお方であることを感じることができず、主の誠実さを信じることができず、手に見えるその先の一歩も見ることができないことによって全てを見失ってしまうこの上乾いた霊を憐れんでください。主よ、私が暗闇であることを知っていて、主が私が問題があるということも知っているけれども、誰かが言ったらそれを一言も聞きたがらないこのような固い霊を憐れんでください。主よ、主が私たちを罪から救ってくださいと私たちも願うけれども、実際にそのように主が救ってくださろうとする時には、一歩も主の前に出ていこうとしないそのような貧しさを、私たちの霊が貧しい状態が私たちです。主よ、どうか私たちを憐れんでください。私は何一つ希望がありません。主の前に両手を上げ、主に切に求めます。主よ、私のこの乾いた霊、飢えた霊を主が満たしてください。主の御言葉で食べさせてくださり、主の聖霊によって油注ぎを注いでくださって、最初にくださったその飯と、そして希望と、そしてその光について、もう一度起き上がり、主の中で歩むことができるようにしてください。この教会に長い間いたとしても、それが私のものとなっていないものも憐れんでくださり、子供たちからにも主が訪ねていってくださって、青少年たちにも訪ねていってくださって、進路を求めている青年たちにも訪ねてきてくださって、本当に主の霊が私たちに油注ぎとして注がれ食べさせてください。そして主の軍隊として起き上がることができるようにしてください。一緒にお祈りしたいと思います。自分の霊をために主の向かって求めてさせたい、祈りたいと思います。주님 내 능력으로는 아무것도 안 됩니다. 내 알량한 지식으로, 내 아버지 알량한 감정으로, 내 알량한 의지로 주님 앞에 아무것도 할 수가 없습니다. 주님 나는 줄였습니다. 주님 나는 맨 아버지 휘쩍 보라 아버지 주님 앞에 누워있습니다. 주님이 먹이시지 않으면, 주님이 채우시지 않으면 주님 나는 한 걸음도 못 갑니다. 주님 우리 한 걸음도 못 갑니다. 아버지 우리 어린아이들에게도 이 성령의 역사로 찾아가셔서 내가 아니라 북한을 향하여, 아프리카를 향하여, 중국을 향하여, 아버지 죽어가는 영혼을 향하여 아버지의 소망하였던 아버지 그 가슴이 다시 깨워지게 하여 주시고, 하나님 우리 청년들 붙드셔서 내가 오늘 뭘 원하냐 이런 걸로 주님 살 수 없는 것 주님 보게 하여 주셔서 이 완전한 주님을, 완전한 이 아버지를 신뢰하는 그 믿음을 주셔서 이 진로와 결혼과 인생의 모든 과정을 주님께 던져드리게 하여 주시옵소서. 아버지 우리의 중년들과 장년들을 기억하셔서 인생의 노후와 인생의 앞으로 살 걸음을 다 주님께 맡겨드리기를 원합니다. 주님, 그러나 이것도 주님이 채우시지 않으면 갈 수 없습니다. 주님 부어 주시옵소서. 주님 성령으로 일하시고 말씀으로 우리의 골수까지 일하셔서 우리의 마른 영혼이 일어나게 하여 주시옵소서. 성령의 길을 부소서. 그의 줄이고 목이 마르니 내 잔을 채워. 우리 목소리로 고백합시다. 의에 줄이고 목이 마르니 성령의 기름 부으소서.
주소서. 의에 줄이고 목이 마르니 내 잔을 채워 주소서. 내 잔을 채워 주소서. 내 잔을 채워 주소서. 아멘. 나의 가는 길 이어서 계속 찬양하겠습니다. 続けて賛美したいと思います。 나의 가는 길 나의 가는 길 주님 인도하시네. 그는 보이지 않아도 날 위해 일하시네. 주 나의 인도자 항상 함께 하시네. 사랑과 힘 베푸시며 인도하시네. 나의 가는 길 주님 인도하시네. 그는 보이지 않아도 날 위해 일하시네. 주 나의 인도자 항상 함께 하시네. 사랑과 힘 베푸시며 인도하시네. 광야에 길을 만드시고 날 인도해. 사막에 강 만드신 것 보라. 하늘과 땅 변해도 주의 말씀 영원히 내 삶 속에 새 일을 행하리. 나의 가는 길 주님 인도하시네. 그는 보이지 않아도 날 위해 일하시네. 주 나의 인도자 항상 함께 하시네. 사랑과 힘 베푸시며 인도하시네. 우리 이번에는 영어로 앞에 한 번만 같이 할까요? 이 찬양의 사실 묘미는 今回は英語で賛美したいと思います。私が主が導かれるんじゃなくて、主が作ってくださった道を私がついていくということだと思います。なので、新しい道を歩むときに、この賛美を本当に思い出してたくさん賛美しました。主よどうか道を開いてください。神様が約束されたことであるから、主がどうか道を開いてください。主が私を呼んでくださいましたから、このダメな私の中にも主が道を作ってください。しかし握るのは、主の道を主が作ってくださるという、その約束を握りたいと思います。一緒に英語で賛美したいと思います。読めますか？子供たちも読めますか？一緒に歌えますか？一緒に歌いましょう。Where there seems to be no way, He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Hold me closely to His side. With love and strength for this new day, He will make a way. He will make a way. 한 번 더요. God will make a way. God will make a way where there seems to be no 내 way. 눈에만 안 보일 뿐입니다. He works
walks in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. 광야에 길을 만드시고 날 인도해. 사막에 강 만드신 것 보라. 하늘과 땅 변해도 주의 말씀 영원히 내 삶 속에 새 일을 행하리. 광야에 길을 만드시고 주님 내 안에도 길을 내어주십시오. 우리의 가정에도 길을 내어주시고 주님 우리 교회에도 길을 내어주십시오. 만드신 것 보라. 하늘과 땅 변해도 주의 말씀 영원히 내 삶 속에 새 일을 행하리. 우리 한 번 더요. 사막에 길을 만드시고 날 인도해. 사막에 강 만드신 것 보라. 하늘과 땅 변해도 주의 말씀 영원히 내 삶 속에 새 일을 행하리. 나의 가는 길 주님 인도하시네. 그는 보이지 않아도 날 위해 일하시네. 주 나의 인도자 항상 함께 하시네. 사랑과 힘 베푸시며 인도하시네. 이제 마지막 찬양하고 개인기도 하고 싶은데요. 最後の賛美をして祈祷課題をしたいと思います。お祈り、個人祈祷したいと思います。北朝鮮の映画があったんだけれども、そのパク・キョスンという人が代わりに死にに行くとき、他の残りの人たちは逃げていくんだけども、その時に一瞬私は期待しました。この人たちでもうまくその通過する姿とか、脱北する姿が映るかなと思ったけど、そんな場面は出てきませんでした。そしてその人が、神様、私はいい選択をしましたかと言って死んで終わる。それで天国のように見える礼拝堂で一緒に集まって賛美している姿。その時にも爆弾が出てくるじゃないですか。だからその時にもっと涙が出ました。あの人たちももしかしたら死んじゃったのかもしれないな。そして実際でもそうだと思います。神様、道を開いてくださいとお祈りするとき、私はいつもそれでもいい結果を願ったりします。でも、今回祈りたいのは主よ、神様が願っておられる通りに導いてください。それが、私がたとえ願っていない結果だとしても、私が思っている通りにそれがうまくいくことを願っているけれども、今日、主が主を握って、今日、私が主のために選択をしましたかと、その中で難しさがあったとしても、その中でまるで死のような結果を迎えたとしても、それを生きていくことができるそのような人格が私の中にまず作られたらいいなと思いました。そして、それと同時に求めています。この最後の賛美は何かというと、その正義の縄文様なんだけれども、カンルンの中で新しい歩みというのが簡単ではないなということを思いながら、一方でこのようなことを思います。本当に、この正義の縄文を開け、主が歩まれるのに多くのおざまがある。
その、行くという、どっかに行くという時になかなか道が開かれなかったり簡単じゃないってことを見て、逆に宣言したいなと思いました。主よ、この門よ開きなさい。管理に迎える門よ開きなさい。そしてその正義の条文を開きなさい。与えてくださった家庭の中で門を開きなさい。正義の縄文よ、柱を上げて、それを見なさい。正義の主が入られるから。だから、どのような戦いがあったとしても、その栄光の、その戦いに優れたその主であられるから。だから、決して離れることができないその罪、それを見たとき、そして自分を見たとき、主を見なさい。だから私が戦いなさいって言うのではなく、主が入られるから、私がそのドアを開けなさいと。まず心のドアを開けて、私の家庭もお委ねし、私の仕事もお委ねし、私の進路もお委ねし、私の結婚もお委ねし、私の子供たちもお委ねし、夢もお委ねし、世に羨む思いもおろし、そしてやっと栄光の主が来られて私たちのことを収められるとき、賛美することができる、そのような私たちの告白となったらいいなと思いました。一緒に正義の縄文を宣言したいと思います。문들아 머리 들어라 들리지어다 영원한 문들아 영광의 왕 들어가시도록 영광의 왕 들어가신다 문들아 머리 들어라 문들아 머리 들어라 지어다 영원한 문들아 영광의 왕 들어가시도록 영광의 왕 들어가신다 영광의 왕 되시며 강하고는 하신 주로다 이 능력은 주님께만 있습니다. 전쟁에 능하신 주시라 다 찬양 위대하신 왕께 만세 왕께 만세 당신은 영광의 왕이라 다 찬양 위대하신 왕 문들아 머리 들어 내 영혼의 문화 열릴지어다 열릴지어다 영원한 문들아 어떠한 귀신이 잡고 있는 아버지 어떤 영혼이라도 주님이 들어가시면 끝이 납니다. 왕 들어가신다 문들아 머리 들어라 들아 머리 들어라 들리지어다 영원한 문들아 영광의 왕 들어가시도록 영광의 왕 들어가신다 영광의 왕 되시며 강하고는 하신 주로다 전쟁에 능하신 주시라 다 찬양 위대하신
たいと思います。私たちの霊の門を開きなさい。私たちの永遠な王にこの扉を開きなさい。私たちの罪の本質で落胆し、倒れ、主に背こうとするのではなく、ダメなその姿をそのまま持って、主の前に扉を開きます。私たちのドアが開かれ、私たちの家庭の扉が開かれ、主よ、主が王となって入ってください。私たちの夫も妻も子供も皆を開きます。主が王となってください。主よ、パンルの扉に向かっての扉も開いてください。主よ、パンルへの扉を開きなさい。学校のドアも扉も開きなさい。私たちに与えてくださっているそのすべての職場や使命の場所も主が開いてください。開きなさい。私たちの王がそこに進まれる。その私たちに与えてくださっているハーベスターやすべての全人生の中で主を伝えるために始めているそのすべての事業の歩みも開かれますように。主の扉が開かれますように。私たちが食堂を準備しているチームも、ラケドのカフェのチームも、先に歩んでいったその関連の歩みも、私たちの中に与えてくださっているすべてのビジネスも、扉が開かれるようにお祈りしたいと思います。주님이 친히 앞장서 가주시옵소서. 주님이 앞장서 가시는데 주님이 여시면 받을 문이 없고 아버지 주님 이 주님이 여신 것이 닫힐 것이 무엇이겠습니까? 주님이 여실 때까지 그 자리에 믿음으로 서 있는 한 사람 한 사람이 세워지게 하여 주시옵소서. 아버지 우리에게 허락하셨던 이 하베스터와 모든 사역과 교육과 아버지 우리 모든 일들에 주님의 길이 열어 주시옵소서. 아버지 각 가정의 문들도 주님 열어주십시오. 싸움이 있는 가정이 있습니까? 한 사람이라도 주님 앞에 가려고 하다 보니 가정에 싸움이 있습니까? 주여 그 집에 들어가셔서 왕이 되어 주시옵소서. 아버지 이 다음 세대의 문도 열어주십시오. 우리의 청년들 빼앗기지 마시고 이 청년들의 영혼이 주님으로 인하여 주님을 왕으로 삼고 사는 청년들로 살 수 있도록 이들의 진로와 결혼의 문도 주님 열어주시옵소서. 먼저는 그 심령이 하나님을 신뢰하는 영혼들 되게 하여 주셔서 주님의 길을 따라갈 수 있는 자들이 되게 하여 주시옵소서. 이스라엘의 문도 열릴지어다. イスラエルへ向かっての道も開かれますように、パキスタンへ向かっての門も開かれますように、北朝鮮に対する門も開かれますように、主が最初にくださったその願いについて一歩一歩ついていきます。聖地巡礼のためにイスラエルに訪問しようと思っていたんだけれども、パンと教室のよりところに行こうとしたんだけれども、準備していた時に、最初に私たちにくださった韓国の次世代を生かすという目的でくださった御言葉を刻むヘピリとハブレタをもっとその知るために5月にイスラエルに行こうと思っています。主が先にその道を備えてくださって、もうすでにくださっているそのものをもっと準備するためにこの道が開かれますように、6月にはパキスタンにも行きます。神様、本当にテロとイエス様を信じるということだけで死の危機があるそのような場所に私たちも行って、次世代に出会うことができるチャンスをくださいました。その道ももうすでに準備されていますから、福音を自由に伝えることができますように、そしてそこに同じ心で起き上がる人たちに出会うことができるようにしてくださって、地の果てまで働かれる主を見ることができますように、神様、今この時間も苦しんでいる北朝鮮を覚えてくださり、私たちが最初にこの映画のことも準備したときに、この子供たちも北朝鮮に行きますとか、中国やアフリカに行きますと言った子供たち、その子供たちが本当に起き上がり、本当に北朝鮮に行って、霊を生かし、福音を伝え、教え、癒す、そのようなことが本当に起こることができるように、そのために準備することができるように、その戸も開いてください。地の果てまで行くことができる理由は、その終わりの時まで私があなたと共にいると主が約束してくださったからです。その主のために私たちが行くことができます。日本と香港と、そしてイギリスに、世界のそれぞれのところにいる海外教会も覚えてくださり、神様、宣教
教基地と約束されました。主よ、この次世代をそのように使われると約束されました。今後この次世代たち、そのように準備されることができますように。ミソラも半島に行き、ユータもスタッカーと、そしてユキとアヤノも新しい歩みをスタートするために準備しています。彼らを通して世界宣教の土台となることができるようにしてください。その扉も開いてください。最後にお祈りをしてほしいのは、私たちの国がだんだん教会を制限して、その縛り付けるような法を制定しています。宗教分離というのは、その国家が宗教に介入しないために作られたものでした。しかし、その原則を今度は逆に、教会が、その社会的などのような活動にも参加してはならないと。そして、それが、その目的外のものだから、そして宗教の分離に違反するから、設立許可を、出してはいけないとか、そのような法案が作られています。ヘブロン学校という、その子供たちを本当に宣教師として去ってようとしていた、その非認可のクリスチャン学校がありました。その期間にも、そのような中で制限がされて、制御がされてしまって、例えば、性教育とかそんなことをしなければ期間を停止するという、そのようなことも起こっています。だから私たちの教育と教会、それを全部縛り付けようとするそのような歩みは、イエス・キリストを伝える者たちを覆うため、塞ぐためです。だから私たちが今起きて、このような現状を前にし、お祈りしたいと思います。主よ、この憲法は私たちの国の憲法も宗教の自由を尊重しています。だから私たちが何が間違っているのかを見ることができるようにしてくださって、声を上げるべきところに上げることができますように、そして知恵深く教育と、これからの道を準備することができるようにしようのか導いてください。それのために一緒にお祈りし、また個人祈祷したいと思います。イスラエルとパキスタンと北朝鮮と、そして私たちにくださっているすべての海外教会を通して、主よ地の果てまで行きなさいと言われている歩みが成し遂げられるように、そして今の私たちの国、韓国にもクリスチャンを迫害するような、そのような、その動きが止まり、私たちもそのために起きて一緒にお祈りしたいと思います。一緒にお祈りします。 주님이 나라가 어디에서 시작하였습니까? 예수 그리스도를 전하는 그 피 위에 아버지 예수를 전하는 자들의 순교 위에 아버지 목숨 걸고 예수 그리스도 안에서만 살겠다고 아버지 맹세했던 목사님들의 순교 위에 세워진 교회입니다. 나라입니다. 아버지 이제는 이 나라가 길을 잃고 아버지 어떤 것도 교회가 목소리를 내지 못하게 하며 하나님의 창조 섭리를 전하지 못하게 합니다. 주여 이 나라를 불쌍히 여기시고 이 나라가 깨어나는 기회 도락하여 주시옵소서. 아버지 우리의 교육의 길을 예비하셔서 아버지 이제는 구별된 다음 세대가 일어나게 하여 주시옵소서. 아버지 우리에게 허락하신 땅끝까지 갈 수 있도록 한 사람 한 사람이 세워지게 하여 주시옵소서. 아버지 이것은 모든 세대가 깨어나야 주님 가능합니다. 한 사람이라도 주님 앞에 이것을 소원한 사람이라도 일어나게 하여 주시옵소서. 아버지 우리의 집사님들을 사용하셔서 우리의 집사님들을 사용하셔서 그 교회를 세워 주시옵소서. 우리
たいと思います。主導要求のでお祈りします。주님 여기 계시기에
기도가 어려우시면 이 찬양으로 내 영혼에 선포하십시오. 주님 겁내지 마라. 내가 앞서 가고 있다. 두려워하지 마라. 아무것도 두려워 말라. 아무것도 두려워 말라. 내가 이 교회의 머리이며 내가 너희 가정의 주인이며 내가 너의 아버지라. 내가 너의 아빠다. 내가 일하고 있다. 두려워 말아라. 주님 나를 지켜주시네. 세상이 내겨워 지칠지라도 주님 나를 지켜주시네.